Hi everyone, it's me, Chigusa. 今日は have to と must で、なんかわかるけどどういう使い方をしたらいいのって今日はこの動画でクリアにしていきましょう。 Shall we begin?まずはこの have to と must はどういう時に使うかというと、何々しないといけないっていう時に使います。どちらかというとちょっと強制力があるした方がいいよってなくて、しなきゃいけないっていう、そんな感じです。例えば I have to study English every day とか I must study English every day とか、こういう風に使います。で、have to と must って何が違うのって聞かれることも多いんですけれども、実質同じ、一緒な意味で、会話で使うとしたら私的に must の方がちょっと強めな感じがする。もうしなきゃいけない度が結構強いのが must。 で、私は結構 have to で言い慣れているので、have to を使うことの方が多いかな。で、have to は主語が he, she, it っていう風に変わるときには has to になるので、そこは気をつけましょう。一方、must は主語が I でも you でも he でも she でも変わりませんので、S もつきませんので、そこが違いがあります。なので、have to だったら he has to study。でも must ではHe must study、 そのまま must が使えるということです。そして2つの共通点としては、 have to と must の後の動詞、後には必ず動詞が来るんですが、その動詞には ing がついたり s がついたり ed がついたり、そういったものはつきません。すべて動詞の原型といって、動詞のそのままの形が必ず主語に関わらずついてきますので、I have to study, he has to study になりますので気をつけましょう。もちろん must も同じです。 He must study, I must study というふうに study しか来ませんので、そこは共通しております。あ、これ明日までに終わらせなきゃいけない、 I have to finish it by tomorrow、 これ絶対やんなきゃダメ、 I must do itっていう風に強めに、ちょっとねアクセントも加えながら言ってみたりとかするとかっこよく言えますよ。肯定文といって普通に not もクエスチョンもつかない文であれば大体同じニュアンスになるんですけれども、実はこれ not ネガティブになる場合意味が変わります。ここ結構間違う方多いので要注意です。 I don't have to study English every day だったら毎日しなくてもいいというニュアンスになります。I don't have to しなくていい。I don't have to study English every day。でも、must のネガティブフォームとなると、I don't must ではなく、I mustn't。must に not がつきます。I must not study English every day。もしくは I mustn't study English every day というふうになると、禁止になります。してはいけないという禁止になります。なので don't have to はしなくてもいいに対して、 must not、 mustn't はしてはダメという禁止になるので、ネガティブにするとこの have to と must は意味が変わってしまいますので気をつけましょう。You don't have to do it now. 今やらなくてもいいよが、 You must not. You mustn't do it now. 今やっちゃダメだよというふうに状況によって変わりますので気をつけてくださいね。He doesn't have to do it. He mustn't do it. こんな感じで変わりますよ。で、最後ですね。Question form ですね。質問をする文になるとどうなるかっていうところなんですけれども、実はこの have to は疑問文にはできるんですけれども、 must は疑問文にはできません。なので疑問文というと have to しか残りません。 Do I have to do it now? 今やらなきゃいけないの?とか、そういった意味になります。この have to と must、
気をつけて使ってみてください。最後にもう一つ言いたいのが発音です。 You have to ではなく You have to という発音になりますので気をつけてください。はい、ということで have to と must、 私は結構 have to は本当によく使うので、 do I have to do it now? do I have to finish it by tomorrow? do I have to edit the video? とかいろいろね、自分のね独り言でもよく使いますので、はい、皆さんもねぜひぜひ使ってみてください。使いながらね、英語っていうのは感覚を身につけていくものなので、使わないとこれは意味がないので絶対使ってくださいね。 OK、 では今日は Have to と Must の違いでした。今日の動画が役に立ったという方はぜひグッドボタンお願いします。そしてチャンネル登録も忘れずにお願いしますね。 You have to subscribe my channel or you must subscribe my channel. OK? Alright, じゃあ I will see you next time. Bye bye.